はい、どうも、島津です。あ、ごめんなさい、イーズログです。今日は、そうですね、まあ、今月末で、ここ JA 富良野の、ヘルパーリレーを終わりにして、香川に行きます。で、今年に関しては、通常はね、愛媛行ってまたスキー場でいいかなとは思ってたけれども、ちょっとコロナでやりづらいんで、一旦ルート変えて、そうですね、香川県で、過ごす形です。で、まあ、2022の動きなんですけど、まあ、現在はといえば、はい。まあ、贅沢食いをしながら、ビールとメロンという、ビールとメロンっていう、まあ、あれですね。昼飯を食いながら、ちょっとまあ来年、2022までの、2022の動き方をちょっとまたぼちぼち、アウトプットがてら、喋っていきます。で、まあまずは、やることっていうのは、まあまだまだまだいっぱいあって、ウッドデッキ作り、かな。ウッドデッキ作り。あとは、ちょっと駐車場でしょ？で、まあ、まずあっち着いたら、水道管を先に直しちゃいます。で、そうすれば、誰でも泊まれるような状態が作れるので、さすがにね、風呂と、あれが使えない。トイレが使えないっていうのはきついんで、で、まあ、ワークショップとか、その、内覧を兼ねた何かをし、イベント、開催しながら、まあ、やっていこうかなって感じです。集客を兼ねて。で、クラファンどうしようかっていう感じ。やっといて損はないけど、まあ、まだどれくらい、水道管が破裂してるのかとかは、わかんないし、水道管の破裂箇所がまだあるのかもわからないので、ちょっとね、やってはおきたいかなと思います。でもやっぱり2ヶ月くらいは、ちょっとクラファンのお金を入ってくるまではちょっと自己資金で何とかやるつもりです。もしクラファンやることになったらね。まあ、情けない話。まあ、支援もしてもらっちゃったからさ、今更引くつもりもないのさ。で、やっぱりその、まあ、外ごもりプレイスっていうのはね、今日ブログの後ろとかでね、ブラック企業とかですり減った人とか、引きこもりで辛いっていう人が、まあ、気分変えてね、外ごもりしに来れるような場所でありたいし、で、あとはその、あそこはまあ大体定期借家の場合で言うと10月末以降の契約をしないようなことにします。まあ俺が出稼ぎに行くからね。うん。まあ何をしないよ。何もしないっていうことをやりに来る場所っていうのもちょっと裏コンセプトであって、まあ大体そうだな、引きこもりプレの状態が辛いとかで、まあ俺もね、半年働いて働かないとか、っていうのをやってたし、まあ嫌な職場は2ヶ月とか短期で辞めちゃったりもするし、やっぱりその定時出勤、定時退社っていうのはできないんで、まあ、そういう人がね、その、他に選択肢、自分に合った選択肢を見つけられないがゆえにそうってなっちゃうと思うんよね。うん。実際俺も、働きに行ってコンビニのバイトは多分ね、速攻クビになると思う。覚えらんないもん。で、実際クビになったことがあるっつったら、工場だよね。CD 版だっけ？なんか金属加工のちっちゃい部品を作るやつがあるんだけど、
あれはね、不良品作りすぎて、クビになったわ。だからそんな俺でも、こういう住み込みのバイトとかでは、あとはスキー場のリフト係とかね、まああれは楽だから、まああとはその地元のジジイ連中との兼ね合いがちょっと大きいけど、なんか働けなかったり引きこもってでも、まあそうやってね、働けるなんか選択肢ってあるわけですよ。まあ、実際に働かそうとするようなわけじゃないけど、実際里ごもりプレイスで、気の合った人と、ね、季節労働者の人と引きこもっている人が出会って仲良くなって、その人がなんかスキー場行くから、ちょっとお前も一緒に来いよ、みたいな話になったら、いいじゃん。一人で行くと、心もとないけど、二人で、ね、友達同士で働く場所だったらさ、意外と続くような気もするしね。無理しなくてさ、やっぱり1ヶ月とか短期で予想を見ながらやるべきだと思うし、そういうふうに選べるのも、選べる選択肢ってもっともっと実はいっぱいあるんで、そういう選択肢の集まる交差点みたいな、そんな場所にしたいと思ってます、外ごもりプレイスって。なので、まあ、2022年の動きとして、まあ、これからだけど、まあもう、外ごもりプレイスっていうのは俺の自宅も兼ねるから、それがないことにはちょっと俺も勉強できないよね。だからまず英語っていうのは、英検捨てて、TOEIC だけにしようと思う。で、そんなにやらない。で、今年は FX に趣を置こうと思います。から、で、あとは来年ある電気工事士の試験かな。ちょっとあれ、ちょっと欲しいから、まあ自分の家のね、電気工事の配線の動画撮るのに、あれいるから。ね、そういうもので必要なものだよねって、必要なものにフォーカスしていこうと思います。だから今年はまた出稼ぎ中だから、出稼ぎ中は出稼ぎと FX これだけでいきます。やっぱりね、今までの目的とか目標っていうのを考えてみて、英語とか他の何か資格取るっていうのは自分がその立ち止まらないためだけの目標であり目的であったからね。目的は自分が立ち止まってずっとぼーっと寝てないようにするために、そのための口実だったから、今はね、ちょっと違うんだよね。もう家買ったし。で、じゃあ今度はそこを自分の拠点にするために全力を注がなくちゃいけないっていうのを今更気づいたから。だから今度は目的は、その第一優先は家。外ごもりプレイスオープン。だよね。そのために、まあ、いろいろ動いていかなきゃいけない。ので、まずその比率を変えなくちゃいけないっていうところですね。出稼ぎの仕事、FX、英語。で、あとは、英語じゃなくて、FX、電工2種の、あれだね。あれですよ。勉強です。全然わかんねえ、あれ。全然わかんねえ。あれ、多分、英語を捨てて電工2種だけやんないと筆記あれ受かる気がしない、全然。ケーブルの種類とか、そのケーブルの種類を表記してある表記の仕方を全然わかんねえ。だからちょっとね、まずいわ。マジでまずいわ。だからフォーカスするところを実質的なものにフォーカスしていかないとダメだよね。英語はまあ、英語をね、またお金にしたいなと思うんだったら、ちょっと時間かかるからやめとこうと思う。でもまあ、英語通して何をしたい？
英語の資格を盾にして何をしたいかっていうのはないから、まあそれはちょっと切って捨ててもいいかもしれない。今年は、まあ単純に自分の趣味で始めようと思っている程度だから、英語でブログ書いていけばいいだけだと思う。でも勉強しなくていいと思う、俺の性格的に。実践だけやってたらいいと思う。と思うので、まあ2022の目標的には、まあ貯金、FX、勉強2週、英語みたいな感じです。もうこれしかできない。この4つでちょっと、正式な決定はしないけど、もう今年の今からね、今月から動いてるんで、それでいいと思います。うん。で、あとは、早く外ごもりプレイスを、部屋作って、最悪ね、住宅宿泊業も農家民宿も取んなくて、定期借家だけで行こうかなって思います。本当に最低限で始めなくちゃダメだと思う。うん。なので、その最低限で始めて、最低限でどうなるかっていう年に来年はしたいんで、まあ、クビにならないように頑張って働いていきます。っていう感じでした。贅沢食いしながらね。まあ、あと楽しんでぼちぼち酒も飲みながら、あんまり追い込みしすぎないようにしていきます。ではでは。